できてないですね。でこの肘あたりがやっぱりこう緊張してらっしゃるので、ここが抜けるといい。そうですね。あんまりこれ力入れてやるとここも痛くなるし、ここも痛くなるので、なるべく力はいつも抜いてる状態で、痛気持ちいいところまで行って、で今度は2は背中にしておいて、3は背中に立てる。そうですね。ピアノの人がどうしても前髪になるんですよ。そう、一生懸命になるとこうなりますもんね。なので、ちょっとこの、こう開くのが、うん、1個ずつ飛んだらどう瞑想しんでよかったのと、うん、下がればどうだったらいいです。この1個ずつ飛んでるものがこの線の音符になると覚えていただければ、縦にすれば楽譜なんですよね。なるほど。それが楽譜になってるだけなんですよ。顔になってるんですよ。端から2番目、端から2番目が目の音で、真ん中の音がお花で、真ん中の音がここなんです。で、1オクターブ下の音がここなんです。うん、そしてその反対の1オクターブが高い音。で、さらに1オクターブの音は2本線の端っこ、そう、これが高い音の耳になってて、反対に2本線の下側にあるのがさらにもう一つ。